ぴょぴょーん。何かが自宅に届きました。早速こちら開封していきたいと思います。何でしょうか、これはね。こちら早速開封していきましょう。まあ、大体知ってるんですけどね。やっぱ何かを開けるときはサイズが大きなものほどワクワクしますよね。多分これ織田信長が入ってる、織田信長討ち取られた武将が入ってると思います、これ間違いなく。このサイズは武将よな、間違いなく。あー、もう間違いなくこれ討ち取られた武将ですね。衝撃も吸収されるように入ってますね。これ正解が分からへん、正解が。武将の出し方すごい。これ中に結構有名な武将入ってるぞ、これ。あ、でもあんまりその何て言うんだろう、人が入ってる感じではないですね、匂い的には。あ、すごい保管状態がいいですね。あんま武将の匂いしてないですね、今のところ。これすごいな。結構しっかりしたケースですね。おおお、まさかの人じゃなくてギターでした。ギターでした。マジか。ギターか。以前あのゼマイティスさん遊びに行った時にあの少しお話してたんですよ。ベイデンというギターがありまして、僕が少しねあのピックアップで相談行った時にちょっと弾いてほしいギターがありますと。ベイデンというアコースティックギターがありまして、それをね、少し試奏させてもらったときに非常に素晴らしい音してまして、あ、いいですねこれっていう話をしてたんですよ。で、そんな話をしてたところ、これをね、こちらを送っていただいたということですね。あ、でもひとまずそうですね、あの討ち取られた武将じゃなくて安心しました。なるほどね。はい、セッティングが終わりました。神田紹介さん、ゼマイティスさんから送っていただいたベーデンギターズになりまーす。イエーイ。すっごいやっぱ見た目シンプルでかっこいいですよね。見てみ、この顔見てみ、このお尻シンプルですよね。はい。で、今回そのまあおなじみのピックアップ、僕も使用させてもらってるんですけど、スカイソニックというピックアップのプロワンを、大二郎スペシャルセッティングでお送りしますねって言っていただいてて、おそらくこちらを、つけて送っていただいてるんだろうと推測します。ありがとうございます。はい。で、なんかこちらのそのま一度ね、実は僕以前ゼマイティスさん遊びに行った時にこちらのギターはね軽く演奏させてもらってまして、数種類で、すごいバランスのいいギターやなって、思った記憶があります。で、悪いなんか癖とか本当になくて、レコーディングとかですごい使いやすそうって思いましたね。はい。で、少し調べてたんですけど、このベイデンギターっていうのはテイラーの元副社長さん
が、創設したブランドらしいです。でその方っていうのはもともとそのギターの設計であったりとかあのクラフト、まあ、職人の方だったらしくて、まあ、技術的にもすごい信頼できるかなって思います。で素材はボディートップに単板、シトカスプルース、でサイドとバックに単板のインディアンローズウッドを採用したと書いてあります。はい、でも早速ね、なんかもう説明してもあんまり意味ないかなと思うんで、もう肝心な音を聞いていきましょうか。で、マイクノイマン使って、ちょっとねレコーディングしながら聞いてみましょうか。生音聞いてみましょう。じゃあ早速セッティングできましたんで、演奏していきましょうか。まずね、あの弾きやすい弾きやすいわ。弾きやすい。うん、やっぱね、あの一回ゼマイテシさんで弾いた時の、あの記憶通りバランスがすごくいいです。高音から低音まですごくバランスがいいですね。だから多分バッキングしてもバランスすごくいいですね。なんか個人的にさ、あのなんか意識するポイントってさ、意識するというか、なんかバッキングで押さえといてほしいポイントってさ、こうガッてさやった時になんかやけにさ低音膨らんだりさ、中域めっちゃモコモコしてたりさ、そういうなんか全くないよね。高域もなんかシャカシャカしてないし、すごいツヤのある高音ですよね。うん、ハーモニクスもすごい綺麗。一つ思ったんが、あのすごいテイラーわかるわ。あのテイラーわかるなんかね、テイラーもねすごいね、バランスがすごいいいよね。なんか他のギターにない、なんか悪く言うとっていうか難しいんやけど、表現がなんか独特なバランスいいんよな。独特なバランスいい。テイラーはすごい好きなんやけど、あのレコーディングとかで使いたいって感じ。なんかレコーディングとかってさ、なんぼ EQ ミックスできるって言ってもさすがにこう取り音が良くないとやっぱギターってあかんくて、この時点でさ、こんなバランス良かったらさ、レコーディングめっちゃ強いよね、相当これは。で僕はあの普段テイラーじゃない、あの僕は普段あのローデンを使ってるんですけど、ローデンはね正直あんまバランスは良くなくて、あのすごい癖があるんですよ。ミッドがあるくて、一音一音ねめちゃめちゃ太い。
なので軽やかな軽やかな楽曲とかローデンで弾くとなんかね、やっぱり重たいんよね。その感じがすごく解消したいときにめちゃめちゃ使いたい、このギター。あとバッキングでレコーディング、歌物のさ、レコーディングであったり、なんかシンガーソングライターさんのギターとしてはすごいバランスいいんじゃないかなって個人的に思いますね。まあローデンはローデンで、ね、やっぱキャラがあるからもう個人的にはめっちゃ好きやけど、また別よね、方向性は。多分これめちゃめちゃ若いギターだと思うんですけど、あんま若さ感ないんよな。もう初めから普通にちゃんと鳴ってるんがすごいいいよね。ここ気になるなっていうところが正直あんまない。弾いててすごい気持ちいい。ちょっと強いバッキング弾いてみましょうか。気持ちいいっすね。まあローデン手放そうとはなりませんけど、また全然違った方向で、すごいいいギターだなって思います。はい、もうちょっとね、これ永遠に弾いちゃうんで、この辺にしとこうかなと思います。あ、ちなみに最後タッピングやってみようかな。
結構こういう特殊な奏法してもついてきてくれますね。めっちゃ綺麗すぎ。なんかアコイってさ、この高音がね綺麗にならないよね、ブランドによっては。なんかこのキュッキュなってるのだけ気になるけど、これはもう僕の弾き方の可能性もあるので言及しません。はい。まあでも総じてすごい気持ちいいギターだなと思いました。ちょっとねしばらくこれで弾き込んでみたいと思います。その間ちょっとローデン修理出そうと思うので、引き続き、ゼマイケスさんよろしくお願いします。いつもありがとうございます。はい、ということで、適正が、届くと見せかけてベイデンギターが、届きました。イエーイ、ありがとうございました。